ネックホルダーの側面にある凸部付近の2箇所を親指と人差し指でつまむようにして矢印の方向に押し、前カバーを絞り出して取り外します。その際、前カバーが落下しないように片方の手で前カバーを持ちながら引き抜いてください。消耗した電池を取り外す前に電池の装着方向をよく確認してください。電池ケース部から電池2個を押し出して取り出します。電池はショートしないように2個同時水平に取り出してください。取り出した電池はショートしないように前面にセロハンテープを貼って廃棄してください。新しい電池 CR2032 を2個ともプラスを下にして重ねて電池ケースに装着します。重ねた電池は特にショートしやすいので水平に重ねるようにしてください。電池は1個ずつ装着すると端子が変形し点灯しなくなる場合があります。必ず2個重ねて同時に装着してください。電池を装着しスイッチを押して点灯・消灯の確認をしてください。点灯しない場合は電池の装着方向をもう一度確認してください。電池を2個とも新品に交換しても暗い場合は電池の装着方法が誤っていることが考えられます。正常の状態でも点灯しない場合はティッシュペーパーで電池全体をよく拭いてから再度方向を確認して装着してください。装着方向を確認しながら前カバーをネックホルダーに確実に差し込んでください。スイッチを押して点灯確認をしてください。ネックホルダーは切れたり伸びたりしやすいので次の点に注意しながら使用してください。ジョイントを外してから着脱してください。フックなどから外すときはネックホルダーに負担がかからないように外してください。ご使用中はネックレスなどの金属類は外してください。また接触する部分には薬品、化粧品などをつけて使用しないでください。長期保管の際は直射日光を避け室内での保管をお勧めします。ネックホルダーと前カバーは補修部品としてお取り扱いしております。弊社お客様サポート相談窓口へお問い合わせください。Panasonic